선배! それはもう付近と実行委員でお忙しです。あ、でもでも安心してください。いざって時はいつだってスクランブルの体勢バッチリです。もちろん見ててください。今日は絶対何か起こりますから。今日こそ騒動の真犯人捕まえましょうね先輩。コシ君、どうしたの？そんなとこで。休憩って。お前ら何やってんだ！グランドに集合！急え！
おお、たかが体育祭だ。本気で走ることはねえ。ちんたら走れ。歩いても構わねえぞ。いっそこの目、俺が許す。いきます。位置についてよーい。殴り込みか。こりゃこりゃ傑作だ。断る。敵に塩を送るような真似できっかよ。いいか、こいつが欲しけりゃ俺の屍を乗り越えて。あ、てめえ、待て、こら、おい。おい、てめえ。今の技、何点だ。技の名前だ。あるんだろう、当然。ただ、ひょいと。ただひょいと。ももさん、こいつ最近調子乗ってますよ。ここらでガツッと一発分からせてやった方がいいと思いますよ、僕は。殴る？殴っとく？なあ、このフレーズ久々かも、わし。うせえ、ガタガタ騒ぐんじゃねえ。うお、参りました。ももちゃん、なんなのそれ。俺の全身には今100万ボルトの電流が流れてるぜ。まさか伝説のあれを目の前で拝むことになるなんてよ。伝説の真偽、ただひょいと。敵の祈祷、
己の気を完璧に同調させる。まさに達人の技だぜ。あの武蔵だって生涯追い求めてかなわなかった。あの、ももさん、それっていいんだ。オフリー、てめえにはまだ早え。ありがとうよ。今日はいいもん見せてもらった。一応礼は言っとくぜ。じゃあな。待ってよ、ももちゃん。昨日は申し訳ありませんでした。ごめんなさい。私、探しましたよ先輩。探偵クラブのメンバーはお昼時間で集合してください。場所は後頭部の屋上です。そりゃあ午後の騒動に備えての対策会議に決まってます。先輩で最後です。早く早く。
の静けさなんです。はあ、午後は一体どんな事件が待ち構えているのでしょう。なんだかドキドキします。そんで、なんだよ、なんかあったってのか。中東部のグランドでよ。何にもありません。そんじゃ、なんだって集合かけたのよ。もちろん午後の部に備えての対策会議です。だからよ、対策も何も何も怒ってねえじゃねえかよ。怒ってからじゃ遅すぎます。こういうものは発生前がより重要なんです。いいか、よく聞け鬼娘。俺はな、予防だ対策だってそんなかったるいことこれっぽっちも興味ねえんだよ。でかい騒ぎが起こりゃそれでよし、起きなきゃいいんだよ。別に何もしなくてよ。こう見えてもももさんは応援団長なんだからな。忙しいんだぞ。こう見えてもターなんだ、オフリ。どっからどう見たって応援団長だろうが。私なんか体育祭実行委員で、それから風紀委員もやってます。忙しさだから負けません。僕なんか本当は B 組なのに E 組の応援団やってんだぞ。クラス全員敵に回してんだからな。暇人は黙ってろ。あ、本当です。お師匠様とおしのちゃんは？私ならここにいるよ。ごめん、ちょっとぼんやりしてて。あ、お兄様来てたんですか。こんにちは。この子、さっきからこんなだけど。でも騎士道部の子は来てないよ。あんたちゃんと伝えたの？それが、でもうんって言ってくれたんですけど。ほっときゃ来んだろ。いいからよ、さっさと飯食おうぜ。飯起こしてあげないの？いいんだよ。毎度毎度。こいつの昼飯、今日は抜き。てめえらも起こすんじゃねえぞ。ねえねえ先輩、どうしたんでしょう、お師匠様。
私ちゃんと伝えたのに。うっ、汚いな、ももさん。食べながらこっち向いて喋るのやめてくださいよ。先輩、何か知りませんか？オフリー、てめえこの俺を言うにこと書いて汚いだと？勘弁してくださいよ、もう。お師匠様、なんだか元気ありませんでした。ひょっとしてもう来てくれないでしょうか、探偵クラブ。オフリン、女みてえに弁当箱の蓋で隠してんじゃねえよ。みっともねえ真似やめろ。でもでも、昨日だってずっと黙ったままでした。やっぱり私のこと怒ってるんです。こそこそしやがって、そんなに見せらんねえようなもん。あ、いや、これはちょっと手が滑ってよ。なんつうか、ほら、猿も木から落ちるってやつだ。つまりだ、ダメ、ももちゃん、それ禁句。なんだと。どうやら。なんだよ、びっくりさせやがって。また変身するかと思ったぜ、俺はよ。どうした、遠藤？何も言ってねえぞ、俺は。わしの弁当が。っていうか、あるじゃん、お弁当。どうしたの、遠藤くん？わし、早めしてのに、弁当復活してる。Hey!
殴るの、ももちゃん。このバカ野郎、いつまで寝ぼけてやがんだ。てめえこそとっとと復活しやがれ。寝ぼけてない。だってわし午前中に、私大体だ。空っぽの弁当箱一つ持ってここに来ること自体変だろうが、ちった考えやがれ。半分残してたの。いいじゃん、もう一回全部食べれば。遠藤君の儲けってことでさ。あ、でもさ、これも異変かもよ、ひょっとして。どうしたんですか先輩、何かひらめきましたか。つまんねえこと言ってんじゃねえよ。いいから食っちまえ、さっさとよ。そうです、早く話し合い再開しましょう。もうすぐお昼休み終わってしまいます。お兄様知ってないんでしたっけ。でも、あ、でもいないんでしたっけ。そっか、そうでしたっけ。あ、いいです、なんでもないです。ごめんなさい。そうですね、お昼休み終わっちゃいますね。それじゃあお兄様、また後で。え、あ、そっか、今日はもう会えないかもしれないですね。それじゃあ明日ってことで。そうだ、明日夕方に集合でしたよね。部室でいいんでしたっけ。